投げー、あー、インターハイ団体戦でこれまで4回全国制覇を成し遂げてきた東北高校男子ソフトテニス部。全国の頂を目指すチームが栄光を勝ち取るために挑戦した最後の夏。先輩方が築いてきたその結果をやっぱり自分たちでもっと盛り上げられるように、まあ、インターハイに向けて最後まで頑張っていきたいです。誰よりも強くなるために己と対峙する日々。上をずっと目指したいんで、完成っていう言葉はあまり使いたくないんですけど、感触的には良くなってると思います。小学生の頃から互いに競い高め合ってきた4人のエース。単純に嬉しかったっていうか、良かったなって、こんな上手い人たちと一緒にテニスができるのは嬉しいなって思いました。喜びも辛さもずっと分かち合い深めてきた絆。一緒にプレーしたいっていうのがあってここに決めたんで、今一緒にみんなでできて幸せです。3年前に誓った約束を胸に、入学前にこのメンバーで優勝できたらいいねって話をしてました。4人のエースが高校最後のインターハイへ挑む東北高校男子ソフトテニス部の奮闘を追いました。全国屈指の強豪東北高校男子ソフトテニス部。39人の精鋭は東北を中心に関東からも集まり、激しいレギュラー争いの中で切磋琢磨し技術を磨きます。数々の大会でチームを優勝へ導いてきた中津川監督は、指導する上で大切にしていることがあります。やっぱり一番は自分でやっぱり考えられる力をつけてほしいっていうところですね。技術を教えるのは今あんまり難しくない。常に自分で考えて取り組めるようにするっていうのはちょっと時間かかるかもしれないですね。顧問の小澤先生は選手を陰で支えます。試合ではいかに自分のパフォーマンスをしっかり相手と戦って発揮するかに集中する。ベンチを預かる私の役割はいかに選手に伸び伸び生き生きプレーさせるかだけだと考えています。チームを牽引するのは3年生の4人のエース。キャプテン根岸レモン君の武器は相手を圧倒するスピードボールです。そしてペアを組む前衛中尾玄斗君の持ち味は強烈なスマッシュ。ストロークも とても上手で、後ろにいてもそこから仕掛けたりだとか、前にいても積極的に動くような動きができるので、アグレッシブな動きが魅力的だと思います。根岸は自信持って打ってる球が本当に強いし、打たれてもカウンターできるし、ロブも打てるしみたいな。強いボールだけじゃなくて、柔らかいボールとか頼りになる。あざみ俊一郎くんは鋭いショットとクレバーなプレーで相手を翻弄します。ペアを組む初鹿時也くんはどんな状況でも冷静沈着なプレーができる選手。去年の全日本高校ランキング2位という実力ある2人です。いつも彼が強いなって思っているところは、他の全員に比べるとミスがかなり少なくて、しっかり堅実さがあるというか、まあ、安定しているので不安っていうものはあんまりなくて、やっぱり自分のやりたいことに集中できるっていうのは大きいと思います。一球一球のショットの正確性とかはとても優れているので、そこに助かってます。力強く素早い動きで攻める
根岸中尾ペアと冷静沈着な頭脳プレーが得意なあざみ初鹿ペア、東北高校を勝利へ導く4人のエースです。あざみ初鹿と根岸中尾はもう1年生の時からレギュラーでしたからね。選抜インターハイとまで出てるわけだからベスト4だったですけどね、うん、それを経験してるんでね、国体ももちろんそうだし、だから3年の最後にはもうちょっといい成績を残してあげたいなとは思うんですけども。4人のエースが目標としていること、それはインターハイ全国制覇。そのためにまず県総体での優勝が絶対条件。この大会で負けたらもうこの先がなくなってしまうので、先輩方が築いてきたその結果をやっぱり自分たちでもっと盛り上げられるようにインターハイに向けてしっかりこけずに最後まで頑張っていきたいです。3年生にとって最後の夏、全国制覇を目指し汗を流します。県総体まで2日、中津川監督は改めて一つ一つの練習の意味を選手たちに問いかけます。クロスにロビング、これ何か考えてやったのか、何か意図があってやってるように見えるか見えねえかって言ってんの、何か意図があんのかっていう、何か意図があって言ってんの。意味が分かんねえ、やってる意味が。ハイだからどうしても強いからわざと預けるボールの練習をしてんのか、10本打っても1本は入っか入んねえか、適当に真ん中に入ってるから、要するに何にも考えてやってないってことだよ。だから選手自らで考え試行錯誤の中で培われる技術と自信、主体的な取り組みの中に成長があります。6月上旬、県総体が行われました。64チームがインターハイ出場を目指ししのぎを削ります。団体戦の試合は3セットマッチ、2セット先取で勝利となります。東北高校は初戦から他の追随を許さない試合運びで勝ち進み決勝へ進出します。決勝の相手は聖ウルスラ学院 A チ。1セット目は2年生の大沢国松ペア。新人大会個人戦で3位の実力を持つ国松、そして全国選抜大会で2年生ながらメンバー入りし主力選手として期待される大沢の活躍で1セット目を先取します。2セット目のあざみ初鹿ペア、ゲーム序盤今一つ調子が上がらないあざみ、正確さを欠いていました。後衛同士の激しいラリー戦、そこへ初鹿が飛び込みボレーを決めます。初鹿の援護をもらったあざみも調子を取り戻し、持ち前の鋭いショットを決めるなど活躍を見せ勝利。セットカウント2対0で東北高校が優勝しインターハイ出場を決めました。勝たなくちゃいけないっていうプレッシャーとか、本当に勝てるのかっていう不安とかいろいろあって、そこのプレッシャーから少し解放された感じはあります。優勝した喜びもつかの間、選手たちは真の目標を全国制覇に向かって県総体の反省をします。お前らはちょっとよくわけわかんねえな、なんで1ゲームかまた固くなってガシャガシャなんだよ、そんなんで戦えねえよ。今回は、2年間いろいろなことを経験してきて、それがここで負けてしまったら全て終わってしまうんで、そういうプレッシャーはありました。自分のプレーは今日納得いくものではなかったんで、いつ自分に出番が回ってきてもいいパフォーマンスでできるような、訓練をこれからインターハイまで練習していきたいと思います。彼らの本当の勝負はこれからです。
インターハイまでおよそ1ヶ月、選手たちは県総体で築いた課題に取り組んでいました。インターハイ苦しい戦いになると思うんで、そういう時にやっぱり苦しい状況でも打ち切れるように、自分の中でそういう苦しい状況を想定して練習していきたいと思います。県総体が終わってから、全体的に取り組み始めたのがサーブの強化、ただ入れるっていうだけではなくて、そのスピードだったりコースとかも重視していろいろ試行錯誤しながらやっています。サーブレシーブの質は特にこだわりたいので、ネットとの距離が近いんで、できるだけコンパクトにスイングする質っていうのはもっと上げられれば全国で勝てると思うので、そこの質を上げていきたいです。1本で相対とかは流れが変わってしまうことがあったんで、どのプレーにもやっぱ一本一本大切にしてやるっていうことを練習からやってます。インターハイを前に練習で力みすぎることもあってミスが増えていました。すると中津川監督は、力んで打ってる人であんまり勝つ人いねえな、力まないでテンポよくやってるやつの方がそりゃ勝つわ絶対。100で打ってないからミスは少ないわけだ、当然だ。リズムよく、力まずに、テンポよく。力まずにボール飛ばすんだったら、フットワーク。力みが出て、それによってミスが出て、知らない間に相手のペースになってっていうのがあったんで、力まずに相手を押し込んでいくようなプレーができたら、自分はもっと成長できると思うんで、頑張っていきたいと思います。全国制覇に向けて見えた課題。でも彼らは今までもずっと壁を乗り越えてきました。それは支え合う仲間がいてくれたから。4人のエースの出会いは小学生の頃。関東出身の彼らは当時から優勝争いをしてきたライバル同士。やっぱりみんな3人とも、勝ちたい意欲というのがとても強いので、お互い負けたくないし、すごくいいライバルであるけども、とても頼もしい仲間だと思います。近くにはやっぱりライバルっていうか、その自分がいつも一番である保証はないんで、やっぱりいい緊張感というかはいつも持ってできていると思います。葛飾のバックボレーがいいなって思ってます。自分にないもの持ってるんでいいなって。一緒にプレーしたいっていうのがあってここに決めたんで、今は一緒にみんなでできて幸せです。互いを認め合う4人はある約束を交わしていました。入学前に4人で集まる機会があったので、その時にこのメンバーで優勝できたらいいねって話をしてました。4人で誓ったインターハイ全国制覇という約束を胸に、自分自身を追い込む日が続きます。インターハイで全国制覇を目指す東北高校男子ソフトテニス部。大会が近づくごとに練習に激しさが増していきます。練習が終わり、寮生たちは食堂で夕食タイム。いつもこうして仲間と食べるのが日課です。うまいっす。学校の給食みたいなカレーがもういっちゃうまいっす。家族になかなか会うことができない彼らですが、寂しさはありません。家いたらできないこととか、料理とかもする機会ないので、それをみんなでやるのも楽しい。どこにいても友達いて、毎日の泊まり会みたいな。おもろいっす、その時点で。寮に戻った部員はそれぞれの時間を過ごします。先輩と後輩が生活を共にする部屋は間取り7畳。仲良く肩を並べて見ているのはテニスの試合。自分ら前衛だから、前衛の動きとか見たりしてる。いいラリーかな。えぐいな。2年生の大沢くんにとって先輩の中尾くんはスキル面はもちろん、メンタル面でも大きな支えになっています。大事な大会とかがあって、
それで結構緊張してて、お前はまあしっかりやることやってきたから自信持っていけば大丈夫だよって言ってくれたんで、結構自信持ってましたね。じゃあやった、よし。こいつ可愛い後輩だからちょっといいっすね。こちらでは筋力トレーニングの真っ最中。毎日の練習に加え週5日欠かさず行います。ストイックにテニスに向き合うのは負けたくないライバルがいるから。同学年にその根岸だったりとか、まあ自分も頑張らなくちゃいけないなっていう思わせてくれるような存在がいることはありがたかったですし、まあ、こうやって、まあ、夜まで練習とか一緒に付き合ってくれるような仲間とかがいたりしたんで、それが成長につながって、まあ、活躍できてると思うんで感謝だなって思います。キャプテン根岸くんには大切にしているものがあります。まあ、その時に思ったことだったりとか、まあ、試合に負けて悔しかっただとか、逆に勝って嬉しかったとか、ちょっとその時の感情というか気持ちを書いてます。3年間書き続けてきた日記帳はチームや仲間への思いにあふれています。4人小学生から知ってる仲なんで、本当にこの4人が同じ高校に集まってテニスするとも思わなかったですし、その4人が集まってこう全国大会出れるっていうのはやっぱ縁があることだと思うんで、みんなで3年間の集大成として一試合一試合頑張っていきたいかなと思います。喜びや辛い練習を共に分かち合ってきた彼らは目に見えない強い絆でつながっています。6月下旬、福島で開催された東北総体。各県で行われた県総体の上位校が集まり、16校の中から東北のナンバーワンを決める大会です。東北高校にとってインターハイ出場を決めたライバル校を相手に練習の成果を試す絶好の機会です。予選リーグを1位で通過した東北高校は決勝トーナメントへ。準決勝の相手は山形中央高校、山形県総体で準優勝の強豪です。試合は2つのコートを使い同時に進行します。3セットマッチ、2セット先取で決勝進出が決まります。第1セットはアザミ・ハツシカペア。ゲームカウント1対1で迎えた第3ゲーム、ポイントを決めきることができない2人は相手にリードを許してしまいます。一方、第2セットの伊関・大沢ペア、相手のスペースをついた伊関のショットが冴えます。さらに大沢のボレーが決まり1セットを先取します。第1セットのアザミ・ハツシカペアが長期戦にもつれる中、第3セット根岸・中尾ペアの試合が始まります。序盤から猛攻を見せる2人、前衛の中尾が相手のショットを徹底的に抑え込みます。根岸も甘い球を見逃さず強気のプレーでゲームポイントを奪います。その頃、ゲームカウント3対2でリードしていたアザミ・ハツシカペア、他の2組の活躍に刺激されいいリズムをつかみます。そのまま勢いに乗り、最後は相手に仕事をさせず勝利します。セットカウント2対0で決勝進出を決めました。4人のエースはそれぞれの課題を乗り越え優勝を果たすことができるのでしょうか。絶対勝つぞ、東北のナンバーワンを決める東北総体決勝。相手は6年連続でインターハイ出場を決めた山形の強豪羽黒高校。第1セットのアザミ・ハツシカペアは序盤から相手の猛攻を受けます。
アザミ・ハツシカのスペースを正確についてくる羽黒高校。全国レベルの力を見せつけられるアザミ・ハツシカ、第1ゲームを落とします。続く第2ゲームを奪い返し、両者一歩も譲らず白熱した展開へ。一方、第2セットの伊関大沢ペアも苦戦を強いられていました。勢いに乗る羽黒高校、リズムを変えたい東北。ゲームカウント3対3で迎えたアザミ・ハツシカペアの最終第7ゲーム。嫌な流れを変えたのは絶対負けないという意地でした。隣のことも結構苦しそうだったんで、やっぱ負けないためにはまず僕たちの一勝が絶対というか、負けられないという気持ちでやってました。強い気持ちで攻め続けるアザミ・ハツシカ、勝利のためにチームのために戦います。疲労困憊の中、最後まで全力で戦い勝ち取った一勝。伊関大沢ペアもまた接戦の末意地を見せ勝利。東北高校は見事優勝を飾りました。まあ、苦しい試合で楽にいく試合ではなかったんですけど、まあ、その中で前の2ペアが踏ん張って簡単に負けない試合をしようという気持ちが伝わってきたので、見ててとても気持ちが入る試合でした。サーブレシーブからしっかり集中しようっていう意識はあったんですけど、少しくだらないミスをして相手に隙を与えたりだとか、まだまだミスが出たので、もう少し練習が必要かなと思いました。大事な場面での、まあ、レシーブとか、今日の試合は入ったんですけど、もっとやっていかないと、本番のインターハイとかでは通用しないっていうか、だからもっとそこを一本大切にやろうって思いました。インターハイに向けては相手にリードされる展開が命取りになるんで、自分たちからやっぱリードしていかないとダメだなっていうのは反省点としてありました。まだまだやるべきことがあると気づかされた東北大会。一方で大きな収穫もありました。それは彼らにとって何者にも代え難い武器です。悪くないのはチームとして簡単に負けられねえなっていう意地があるのは大切なこと。そういうのをチームワークって言ったり、意地だったり、それは大切なことだよね。団体で勝つのはですね、そういう目に見えないようなチームワークみたいなのがあったから、そういうところはいいところがいい。みんなチームが意地を持って戦えるかっていうのが大事になってくると思うんで、そこら辺もちょっと大事にして優勝を目指して頑張っていきたいと思います。大会後、全国の頂点を目指し練習を積み重ねる4人のエース。自分と向き合い、仲間と助け合う最後の夏、全ては4人で誓った全国制覇を叶えるために。目指せ頂点。